セミは筋肉を動かし、お腹の空洞で共鳴させて大きな音を出している。その音はどこから出ているのだろうか。鳴くのはオスだけで、背中側に排便という蓋があり、そこが音の出口である。お腹側には腹便という空気の入り口がある。腹便から吸った空気を振動させ、お腹の空洞で共鳴させた大きな音を排便から出しているのだ。